の年齢ですが、今高校1年生になります。カラーガードに入っています。経験年数ですが中学校1年生から始めたので、今年で4年過ぎます。入団のきっかけは小学校の時にマーチングバンドに入っていました。さらにレベルアップを目指したいということで、入団させていただきました。高校の入試を控えた昨年は勉強の方との両立がとても心配でしたが、先生の優しいお言葉もあって勉強と活動との両立を上手にさせていただけるように配慮していただきました。そのおかげもあって希望の高校に入学することができました。勉強とマーチングの活動の方を両立するのはそんなに難しくないです。先生や仲間も応援してくれるので全然心配いりません。一緒に頑張りましょう。